来ましたね、コロシアム。やっていきましょう。引っ張りなんで、ここ一番簡単なとこ。9人までだったんで、確かまあ、2日目の3人目までは、まあ、全集中で。ここ点取れば結構変わってくるんで。で、確か次がセンター前ヒットなんですよね。だから一番難しい。イチロー選手行きましょう。今日ね、ミキサー来ると思ってたんですけど、来ませんでしたね。めちゃめちゃ待ってたんだけど。あ、やばい。もったいな。じゃ、集中します。じゃ、しょっぱなから。おー、やらかし。4アンダー。やらかしたね。ちょっとこれ、マジでやばい。ちょっと集中していきます。いいっすね。6アンダー。あれ、いや、5アンダーっすね。5アンダーでした。あ、マジか。あ、よかった。6アンダーですね。はい。なんとかなんとか。オッチーはさすが。4じゃないよね。おー、よかった。5ですね。安尾選手。5アンダー。結構平均ですね。正隆選手5アンダーですね。6欲しいな。丸選手。5アンダーでしたね。いや、ほんと平均だな。平均でした。はい。最初、イチロー選手痛かったな。で、55アンダーですね。55点。ということなんで。どうなんだろう。引っ張りで、これは。まあ、とりあえず引っ張りが9試合。で、次がセンターヒットなんで、ここでいかに失敗しないか。あ、え、てか、最後変化球の嵐ですね。これ元からそうだっけ？リアルキロだと思ってたんですけど。だったら、一番これが簡単かもしれないですね。最後が。ならまあ、まあ、よしとしましょうか。引っ張り失敗したとしても。気楽にやりましょう。気楽に行こう。皆さん、はい。ということなんで、僕は55点でした。まあ、最後ね、点数何本になるか分かんないですけど、もう絶対負けないんで、皆さん、もう視聴者の方ともう勝負してるんで僕はもう、よろしくお願いします。絶対負けません。ありがとうございました。